こんにちは。こんにちは。何先生。ゆか。ファスティングゆか。ファスティングゆか。ちょっとさっき事務所の社長と話したから、はい、このネタをファスティング中だって。そうなんです。あそこにいるマネージャーと社長。見えない。ファスティングとは何？はい、ファスティングとは腸内環境を整える。そうですね、まあ、一時的に胃と腸の働きを、まあ、休めてあげるようなものですね。具体的にはどういうこと？1週間かけて。はあ、1週間、はい、やっていくんですけども、はい、最初の2日間は、その準備期間として、その消化しやすい食べ物を食べる日、で、中3日間が、まあ、酵素ドリンクを飲んで消化活動をお休みするようになる。ああ、プチダイエット。そんな感じです。あ、違う。プチ絶食。あ、プチ絶食みたいな。あ、ガチでやったらダイエット。そうなんです。ムートム先生に使えるわけですよ。あ、そうです。ストレッチやすさ。そうですね。まあ、このネタも挟みつつ。はい。ではコロナ禍のストレッチタイプでちょっと、はい、ソーシャルディスタンスを保ちながら。はい。上がりたいだけでしょ。いや、違いますよ。オープニング長いよね。そうですね。なかなか始まらなくてすいません。すいません。先生と話したいだけっていう。まあまあ、本当に思って。先生は僕から離れたい。そんなことは思ってないです。まあ、うまくまとまりました。はい。では、はい、はい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ本日は、はい、オイラは消えるぜ。女性は、こっそり腰の方が、はい、多くてですね。はい。まあ、反り腰の方は、結構こういった前ももとか、このお腹の前側の筋肉が、まあ、使いすぎだったり、うまく使えないという方が多いので、まあ、そこの筋肉を動かしていくストレッチを今日はやっていきます。はい、ポイントは、四頭筋、前の、ももの前の筋肉と、腸腰筋という、まあ、お腹からこの股関節にかけてついてる、インナーマッスル。のストレッチをやっていきます。出た、インナーマッスル。はい、これ大事なのでしっかりやっていきましょう。はい、ではまた横に寝ていきましょう。はい、はい、ではまず、はい、腸腰筋のトレーニングをやっていきます。はいはい、この自転車を漕ぐような動作ですね。両手はちょっと下に下ろしましょう。で、このまままず片方の足を引き上げます。はい、そしたら反対の足伸ばします。はい、このよ、これを交互に。なんと自転車こぐ。はい、自転車こぐように。はい、やっていきましょう。水圧、あれストレッチできる。はい、運動も大事です。はい、これを1、2、3、4って感じで、回数はどうしようかな。20回。20回。やっていきましょう。はい。はい、続いて前ももの運動ですね。前ももは基本的に反り腰の方は筋肉が引っ張って伸ばされた状態で使うことが多いので、しっかりとその筋肉を収縮させてあげたいと思います。簡単です。片方の足をこのようにまっすぐ伸ばすような。また俺の苦手なこと。これを曲げて伸ばす。曲げて伸ばす。肩に見えるけど結構くるよ。曲げて伸ばす。これを10回片方やっていきます。反対も同じように伸ばした状態から曲げて伸ばす。曲げて伸ばす。しっかりと膝が伸びきるところまで、もしまっすぐならない方は最大のところまで膝を伸ばす方向に動かしてください。はい、OK です。では続いて、ここからはストレッチのパートに入っていきます。股関節をより大きく動かせるようにするために、この足をぐーっと胸に近づけていってください。これを今回は20秒キープしていきましょうか。こんな感じですね。で、反対の足もこのように膝を曲げてぐーっとお腹に近づけていくような動作をやっていきます。はい、OK です。で、続いては座った状態でストレッチやっていきますね。はい、で、ちょっとカメラの角度を上げていただいて。あ、はいはい、上げろと指示が出ました。はい、ありがとうございます。はい、で、この状態から、はい、まずこんな感じで足膝の状態を作ります。はい、で、
このままぐーっと前の足に体重乗っていくと、ここの股関節の前側が伸びていきます、はい、これが腸腰筋のストレッチです。はい、はい、でこれ左右どちらもやっていきますね。腸腰チャンネルって YouTube で有名なチャンネルがあるんですけど。そうなんですか。はい、中国人の人が存じておりません。申し訳ございません。はい、これで腸腰筋のストレッチです、はい、でもう一つ、はい、この次に四頭筋の前のもののストレッチですね。同じ体勢のままちょっと壁とかに手をついていただいて、こんな感じで、あ、なんかかっこいいやつ。そう、膝を曲げていくと前ももが伸びてきます。伸びるんだね。結構伸びます。はい、後で教わろう。はい、はい、こんな感じですね。この5種類を今から一緒にやっていきましょう。でまず片方の足を上げて片方伸ばします。伸ばします。はい、これで、はい、20回やっていきますよ。せーの、1、2、これ2セットでした。3、あ、そんな感じです。5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、 OK です。はい、じゃあ続いて片足ずつ前ももの運動を入れていきましょうか。はい、じゃあまず片足上げてください。はい、でこれまっすぐにするときにちょっとつま先をクッと持ち上げるのをイメージしながらやっていきましょう。はい、はい、じゃあまず曲げてやっていきます。せーの、1、これは片方10回ですね、はい、2、先生カメラ意識してますね。3、はい、これもやるの必死。4、5、うん、6、はい、7、はい、8、はい、9、はい、10、 OK です。じゃあ反対もやっていきましょう。じゃあまず足上げたところからスタートです。はい、いきます、せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、 OK です。では続いてここからストレッチのパートにやっていきますよ。はい、片方の膝をぐーっとお腹に近づけた状態で20秒キープしていきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、 OK です。では続いて反対側の膝も抱えてぐーっと体を近づけていきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、 OK です。はい、では続いてそんな状態でストレッチやっていきましょう。はい、はい、ではこの状態で立ち膝にやりましょう。なんか壁手つけるか。あと、あ、それはあと次のやつで、はい、でこのままぐーっと前に、前の足に体重を乗せていって後ろのこの股関節の前を伸ばしていきます。これも20秒いきましょう。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、 OK です。では続いて、はい、反対側も頑張っていきましょう。はい、じゃあ前の方にぐーっ
5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20 OK です。ではラスト、はい、前もものストレッチを頑張っていきましょうか。はい、はい、じゃあまた同じ姿勢とっていただいて、はい、このままグーッと。なんかかっこいいやつ。そう、全然できません。ストーキングがちょっときついかったら、こうやって壁に手ついた状態から始めた方が見やすいかもしれない。で、足を抜いて、あー厳しい人はちょっとこれお休みしましょう。やでもやる。はい、ちょっとタオルとかを膝に、ずっとね、タオルとか膝に当てた方が、はい、膝痛みないかなって思うんで。ああ、そういうことね。はい、ちょっと私は出してに用意しときます。やっていきます。はい、お願いします。ヨガマット買えばいいんだね。そうですね。はい、ではこの状態で20秒。先生の見といて。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、13、14、15、16、17、18、19、20 OK。 よし、では反対も先生なんかヒーヒー言ってるとなんかスイッチ入るね。ふねよし、じゃあラストまで一緒に頑張りましょう。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20 OK です。はい、お疲れ様でした。はい、引いてますね。大丈夫ですか？ファスティングしてんですよね。ファスティングしてます。あんま食べてない。今食べてないです。でも元気ですよね。元気、眠いです。眠い。はい、もう眠いなんかていうもんじゃありません。はい、でも頑張ってみんなやってください。はい、ぜひやってみてください。ああ。